この盾ジュラルミン製ということなんですが、持ってみると6キロということで結構重たいです。岡山市にある岡山県警察学校です。現在、去年の秋と今年の春に岡山県警に採用されたおよそ90人の警察官が日々逮捕術や法律などを学んでいます。私が体験したのは警備の訓練。盾を使って身を守る方法を学びました。どうしようね、前の人間を見てください。脇を絞ってください。脇を絞る。軸足をしっかり持って。やられますよ。その後は隊列を組んで走りますが、もちろん盾は持ったままです。どんどん盾が重くなっていきます。持ち帰るなんてとても無理です。苦しくてしんどいのはそれはもちろん人間なんて思うんですけど、でもそれでくじけてしまっては守れないんで。厳しい現場って多々あると思うので、こういう体力的にも精神的にも厳しいのを経験できるのはすごくいいことだと思います。岡山県警では近年採用への応募者が減っていて、昨年度の応募者数は過去10年で最少でした。県警は一人でも多くの人に警察官の仕事に興味を持ってもらいたいとしています。同期との絆ですとか、過去の自分を乗り越えて成長できる喜び、そういったものを糧に夢に向かって頑張ってもらいたいというふうに思います。